こんにちは。こんにちは。なんで、もっとちゃんと喋るんや。この間、お会いハイキング来てくれたよね。はい。どないでした。ちょっと、自分の登山靴が合ってるかどうか、ちょっと、わからなくなりました。うん。あのね、やっぱり靴っていうのは、結局、最初、どう選んでいいかがわからへんのが基本ですわ。だって、店にいっぱい並んでても、それが何が合ってるかどうなんかわからへんし、足のサイズがだって分かってへんでしょ。うん。本来。わからないです、ね。うん。例えば、スニーカーやったら、例えば、26やったら26言うけど、実際は、登山靴を選ぶときに、それでは、合わないですね、はい、うん、それはなんでなんですか。基本的に言ったら靴っていうのは何センチっていうのを決めてるのは、まあ、メーカーやね。基準は基本的にあるんやと思うけど、例えば全長が何センチっていうのがあるでしょ、はい、だから中のサイズは確かにそうなんかもしれんけど、それも実際は本当に合うてんのっていうのは、靴作る時に靴って木型って作る、木の型、もともと木の、削り出して幅とか甲のたら全部足の形にした元々の型がある、はい、今はほとんど多分大量生産やからアルミでできてる、それを基準にして作るっていうことは、その木型っていうのはメーカーによって全て違う。あ、決まった木型じゃないんです。決まった木型だってそんな標準なんてないもん。だってそれを決めれるんやったら、だって何センチ何センチ何センチってそんな国際基準があるわけでも何でもない。ただ目安としては、例えばこれなんかでも書いてあるけど3って書いてあるでしょ。はい、ね、こっち2Eって書いてあるでしょ、23の、はいはい、同じ23でも3Eと2E、これ同じメーカーでこうやってサイズが違う。23センチのその 3E ってどういう感じですか。幅の表示の仕方、例えば 1E もあるし 4E もあるし、 1E が幅が狭い、狭い、だから E を広げて大きくすればそのだけ広がっていく。あ、でも例えばその E はあったとしたって、今度甲の高さとかっていうのは当然メーカーで違う。基準なんか 何にもないって言ったら語弊はあるけれども、スニーカーっていうのはさ、例えばある程度紐を締めてしまったりとかで緩うたって、別にまあ問題はないでしょ、そんなに歩くに対して、うん、ところがこの間ね、山登ってもっと分かった、例えば、普通のとこ歩いててもこうずれていくっていう感覚があったと思う。っていうか僕らはショップやから、で店で売る方は痛い靴を売るとお客さんから思うけどね。はい、当たり前の話で。そうですね。緩い靴はお客さんも来ないよね。でも実際はその山って何って言ったら、下が不整地やから必ず凸凹がありの、岩場がありの、うん、すると中で足が動くんよね。はい。だからいかにフィットさせるかってすごく大切なことで、うん、カチンと止めてあげたいんですよね、うん、そうするとずれないから疲れにくいし、滑ることも少ないし、中で動いとったら地面も滑る、靴も滑る、足中も滑るっていうことは全部がずれるでしょ、はい、っていうことはちゃんと止めてあげたら、それは地面と靴底がフィットしたら止まるでしょ。それから緩い靴はほんまはしんどい。うん、だけど売る方って言ったら失礼やけど、売ってる側とすれば痛い靴は文句絶対出る。あ、そういうクレームが多いですね。出て当たり前。で、ゆうくんが買った靴は多分勧められて買ったんかもしれへんけど、売る側としてはいかに履きやすい靴か、例えば履きやすい靴って何かサイズもそうやけども、柔らかい靴、はい、柔らかいですね。柔らかい靴は履きやすいでしょ、はい、足痛くならないでしょ、はい、ちょっと重なってくると足が痛くなる。当たり前の話で、例えばハイキングシューズ、不整地を歩くための靴、靴っていろんなことが出てきて、差別化をしていくんやけど、まあ、単純に言うと底の硬いもの、全体が硬いものっていう言い方、要は不整地に対して立った時にいかに固定度を上げれるか。だからソールが硬いっていうのは、例えば石踏んだ時にちゃんと収まるかどうか、これが例えば柔らかい靴だったらこのままこう石踏んでしもたら、ここがふにゃっと落ちるでしょ、わかるかな、ここがですね、ここが、そうそうそう、はいはいはい、ほなふにゃっと落ちたことに対して落ちたらこの体のブレが絶対できるわけですよ、うん、そしたらそれは体で止めなあかんし、硬いっていうのはもっと一回止めてしまえばこれだけで止まってくれるの、ここが曲がらんです、曲がらないからこの面が板になるっていうこと、はい、ほなら板になったらこれは止まるでしょ、ところが板にならなかったらふにゃっと落ちるでしょ。だから靴は何で選ぶって言ったら、重たさ、荷物で選びますよって言ったのは、これにかかる重さが重ければ重いだけ、できたらこれは硬い方がブレないでしょ、
だから硬い靴。そしたらその硬い靴をフィットさせて履いた時に歩き方を変えなかったらそれは痛い靴になるのね、はい、ぴったりであったら分かります。硬い靴でふにゃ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 歩いたら当然中で靴ずれが当然起こるし、なるほど、硬、うん、い靴であれば、はいはいはい、緩い靴やったら別にその擦れることも少ないし体を反っていってくれるから別に多分痛くなることは少ないでしょ。うん、だけどさっきも言ったようにこういうとこパンと踏んだ時にこのままクッと立てるかどうかっていうのはこの硬さがあるから立てるんであって立てんかったらピタッと落ちるし、確かに。だから基本的に言ったら硬めであって少し重めであってっていうのが登山靴に求められるもの。それを実際ほんなら店行ってこれからやりたい人が初めての人が分かるかって言ったら分からなくて当たり前で、分からない人が行って今度店の人に聞いたって店の人はなるべく楽な靴を勧める。当たり前の話で柔らかい登山靴を勧める、うん、柔らかい、それは怒られない。誰に？お客さんに。お客さんに怒られんのが一番いいでしょ。はい。まあまあ。だってお客さんが僕らがずっと怒られる。その代わりちゃんと僕が買ってもらうときは必ず歩き方から説明しますよね、うん、でなかったら道具っていうのは必ず使い方があって当たり前のことであって、それを使い方がちゃんとしてへんのに使えることって道具はないよね。ひろくん履いてた靴にして、こうですね、これほい、これこの間履いてる、ほら、はい、見て、あーぐにゃぐにゃですね。いやそれはあのしばらく履いてるからと思うけど、同じ力かけてもこれでもこれ多分ねマムート、高い靴ね、はい、高い靴ってこう例えば本当にこうかけた時によじれてくるさ。確かによじれますね、うん、だから、うん、これ前言ったらそんなに高い靴でもないけどよじれにくいですよね、うん、ただ使っていけば当然劣化する。で、値段のことを言うてあれですけど、大体目安として入門者の方が履くに何がよくおすすめっていう話をすられます。でいろんなメーカーが当然出てるんで一概には言えないですけど、まあ、基準としてキャラバンというメーカーの一番入門用の靴、ハイキングなんかをするには一番多分使いやすい靴だと思う。なんでかというと値段的に16,000円ぐらいと思う。なおかつこれさっきお話した23センチの足の形に対して少し太め、こっちは細めという、人によって当然さっき言った幅が違うし足の形は違うんで設定が違う靴があるので、でこれを履き比べはったら例えばちょうどきついなと思う靴を本当は選んでほしいんです。なんでかって必ず伸びるから。あ、履いてたら、はい、でましてこの辺の値段の靴っていうのは基本的にも人工比較です。革では当然ありません。革を使えばどんどん値段が上がってくる、うん、で、まあ、今の人工皮革が比較的強いので、まあ、そこそこ年月持つと思いますが、入門者ぐらいやったらもうこのせめてこの値段ぐらいで入門されたらと思います。この靴で目安としてさっきの硬い硬いいう話で言うと、このシャンクの硬さで、まあ、僕が勝手に判断するところで言ったらこの硬さがあれば、例えば 5,6 キロの荷物からまあ一泊すれば7キロ8キロなってくるとしんどい靴にはなると思うんですけど、日帰りのハイキング、例えば普通のこの辺の近場のハイキング、それから、例えば富士山ぐらいのことであれば荷物は多分 5,6 キロっていうところなので十分ことは足りるのかなとは思います。さらにこれよりも、荷物が増えてきた場合にはもっとシャンクの硬い、このソールの中に入ってるシャンクもそうやし硬いものを選ばれた方が当然安定感が全然違う。何を言ってるかって言ったら、最近走る人が増えたので、はい、スピードを求めるんであればそれはまた話が変わってきます、はい、だけど実際、山を歩くというところで言ったら本当ね、この反り方もそうやけど、このまま反って跳ねたらそのまま足を置くぐらいの歩幅しか本当は取るべきではないということです。これを例えばこのままでこう蹴ってこう歩いてしまうっていう歩幅を取る歩き方をしてしまうということは柔らかくしかできないし、それは筋力がある人はそれでもいいんやと思います。うん、筋力体力のある人、バランスのいい人は何入っても多分なんとかしはる、うん、でも初心者の方で体力筋力もありません、バランスもそんなによくありませんっていう人は基本的に言ったら歩き方を変えて、言ったら楽な歩き方を覚えていただかないと、山は結局疲れることが必ず、判断ミス事故につながります。だから本当に低山であっても 1m 落ちれば当然怪我もするし、極端だったら死ぬことも当然あるわけで、そうならないためには何をするかって言ったら、いかに疲れないように歩くかっていうことがすごい
大切なことになるので、はい、そうするとこれぐらいの靴で、まあ、そこそこしっかりした靴で低山からちょっとずつ練習されて歩き方を覚えてあげると疲れにくい歩き方もできるようになるしっていうことですね。だからあの値段が高いからとか硬いからとか柔らかいかって全部理由があってそういう風になってるので、例えばこれぐらい柔らかい靴、これ多分ね2万円3万円近くしたんちゃうかなと思うんですけど、まあ、こんなこれの靴はあのだから筋力のある人はこれでもいいのかもしれない。うん、だけど実際この間ちょっと岩場歩いて思ったと思うけど、ほんまにねちょっとかけたい時にはもう多分ずっと落ちていくっていうことは当然起こるので、靴の選び方っていうのは本当にこれが答えですよっていうことはないんです。ただ、初めてやってみますぐらいであれば、もう極端にスニーカーでもいいんですよ。本当はスニーカー何があかんかったらこれに近い、要は中で泳いでしまう、それから固定ができない、まあ雨のこともありますけど基本的にそれが一番の、例えばカットの短い靴、別にあの歩けないことはないです。ただ固定度が甘いということはブレが当然起こります。履きやすいけれども固定度が甘いということはだんだんブレが起こります。ブレが起こるっていうことは疲れの元になります。だからせめてまあ一番最初これから山始めたいなっていう方であれば、このぐらいの靴からスタートされると、この靴の特性が分かってくると次の靴はだんだん、あ、自分ってこうなんやって分かってくると思います。うん、いきなりそれは、革靴のいい靴履かれてもそれは全然構わないと思うけど、多分それは使えないと思います。使いこなせない、ちゃんとした自分の目標がないから。例えば革靴のしっかりした靴を買ったとして、でそれにほんたら5キロぐらいの荷物がしたしか背負わへんかったら必ず靴で起こります。足が痛いってことが起こります。当たり前の話で、うん、だって側が硬いもん、重たいもん、それはしんどいですよ。それはやっぱりね、あの向き不向きっていうところは理解された方が違うかなと思います。この靴やった靴ずれは、あ、起こりにくい、柔らかいから。あ、柔らかい、うん、だってこれなんかやったら全然起こらへんかったと思う。柔らかいから、うん、全部ついてくるから足に。硬さがないからこう曲げた時にかって靴が曲がってくれる。これは曲げたとしたって靴曲がってくれる。でもっと硬い靴になってくると、これは巻いた革靴な、これをほんなら側が硬いし全然と比べる、そこなんか絶対曲が、まあまあ絶対ね曲がらない、そういう作りになっていってるし、当然だからこれぐらいの靴になると値段が4万円とかになって金額もするし、ただその代わりに革っていうのは馴染んでくる、馴染んでくるっていうのはか足にフィットしてくれる、うんうん、でそうすると足に馴染んだ靴っていうのは必ずリソールが当然できるように。リソールって、あ、ソール張り替えることが、で、うん、あのキャラバンも一応できるんです。モンベルさんもどこも大体、安い靴でも最近できるようになりました。ただリソールするに、1万2、3000から4、5000円まで、まあ、あのちょっと、メーカーにもよるしなんやけど、はい、なら1万5000円ぐらいの靴で1万3000円とかかけてソール張り替えしますかっていう話、もう買い直しが正解だって。もう側は多分アッパー自体がもうダメになってることが多いんですよ、はいはい、で革は例えばちゃんと手入れをすれば長持ちをするので、当然だからリソールされて履き張った方がお得で、あの足の形に合った状態で革をちゃんとメンテナンスすれば持ってるわけやから、はい、で革ってやっぱりね手入れをすれば必ず長いこと持ちます。リソール確かに、1万5000円ぐらい、1万3000円4000円しますけど、結局変えてあげることによって、うちのお客さんなんかやったらこの靴は比較的たくさん買っていただいてて、1回は必ずソール張り替えされます。で2回目は半分以上多分2回もされます。3回目っていうのは多分もうそうなるともう10年以上とかになってくるので、まあ、それでも使ってはる方もあるけど、やっぱ革は劣化はどうしてもするので、そうなったら買い直し、ソールも気をつけないとあかんのはやっぱりね、あの減るのは目安としてはどれぐらい減ったらっていうのはある程度ありますが、経年で劣化をしよるので、ゴムは必ず車のタイヤと一緒で年月でやっぱり変えるべきですよね。5年で多分ゴム質的に硬化してくるので滑りは激しいと思います。目安としては5年、5年では最低や。だから履かんとしたって5年では変えはった方があのグリップ力が全然違うんで、あ、うん、だからよくだから全然減ってないからこれ使ってもええかってよう持ってきはるけど、結局使えんことはなくったって多分滑りの度合いは全然違うと思う、うん、だからできたらまあそれぐらいの頻度でリソールされるべきやし、メンテナンスもされておいて、だから長いこと持つ。ただこれをいきなりほんなら買って履けるかって言ったら多分履けないです。歩き方が全然根本的に違うから、ほんで硬い靴をちゃんと歩こうと思ったらそれなりのやっぱり練習はしないとダメなので、それはだからこの辺のスタートしてせめてこの低山で5キロぐらいの荷物を背負って歩かれて、そこそこ歩かれたら多分この靴の意味が分かってくるので、
靴の意味が分かってきたら、あっゆるなったとか分かってくる。でもう一つ、そうそう、この靴のキャラマさんのいいところはこういうものをね付属してくれてるので、何かっていうと、ここ人工皮革って言いました。でこうナイロンですよね。でここやっぱり伸びてくるんです。絶対に使っていけば力がかかっていくから、はい、で革っていうのは伸びるんやけど、そんな極端にビヨンとはいかない。人工皮革は必ず伸びてくる、ナイロンも伸びてくる。そしたらさっきの話と靴と足がこうピタッと折てればいいけど、だんだんこうズレが起こる、うん、どうするかって言ったら紐を当然締めていけばなんとかなんとかなるけれども、だんだんそれが効かなくなる。そうするとこういうハーフインソールというもの、外注品、他でもインソールってたくさん売ってるので太めのものに変えられてもええと思うんですけど、ここのメーカーはハーフだけを変えて太さを戻そうっていうことをしてます。例えば靴っていうのはこういうインソールが入ってます。こういうそこ、はいはい、これを変えることでメーカーによっていろんなものが、まあ、別売で出てるのもありますから変えられるのも一つですけれども、このメーカーはこういうものをここにこのここに入れて、この厚みで太さ変わるんですよ。戻るんですね、やっぱりこの厚みで、この厚みで、だからちょうどこの状態になるということです。なるほど、はい、はい、うん、そうすると厚みが増えるのでここの緩さが解消される、っていうことをしてくれてるので、比較的長いこと対応年数があるんかなとは思います。え、キャラバンどの靴でも付属されてるんですか？キャラバンの靴は大体これついてます。うん、で、まあ、そこは親切なメーカーではあると思います。でも実際やっぱり劣化度はどうしてもあるので、その靴のやっぱり耐久って言ったら、さっきお話したソールが5年っていう目安があるので、5年ぐらいでは本当は使わなくても買い直しはされる、続けるんであれば、はい、そうすると結局これの次のステップアップ、ステップアップ、例えばここまでいかなくったってもう少し固めの靴であったりとか革を対応したものであったりとか、さっきのここの部分は人工皮革やったんですけど、これもこれもあれやな、人工皮革のあのナイロンもですね、だからここがいったら革に変わるような、当然靴で値段が少し変わっていくものも当然あるんで、そういうのに変えていくとまた耐用年数が違うし、使う用途、例えば被害しか使えなかったらこのレベルで全然いいと思います。だけどちょっとやっぱりね、何年かやっていけば必ずステップアップしたいですやんか、はい、そしたらちょっと荷物を持っていきたい、一泊したいであれば、だんだんその硬い重たい靴に変えていかれるというのが、うん、分かっていくことであると思います、うん、で例えばそれが実際分からないっていうか、靴を見せてもらったらこういう、例えば持ってきてもらうとね、靴のソールの減り方であったりとか劣化度っていうのは見たら分かって、こうした方がいいですよっていう解消方法が当然あるんで、例えば足が痛いっていうのもね、いろんな理由があってよくあるのはサイズが合うてんのに足が痛くなる人はいっぱいいます。それはもうある方変えればだいぶ変わるし、例えばそうでなくってもともと靴の特性で合わないことも当然あるし、それは持ってきていただいたら大体判断してこうしましょう、ああしましょうっていう答えは多分出せると思うんです。でそれもだから一概にだからすぐこれを変えたらこうっていうことはないんですよね。やっぱり徐々に徐々に分かっていくことであって、大体アドバイス的にはできると思う。一番いいのは靴を持ってきていただいて判断させてもらうっていうのが一番いいのかなと思います。後輩に来て一番いいのは、そう、一緒に歩くっていうのが、そうそう、でこっちの革靴にステップアップする、そう、だから本当は一番理想ではあります。だからこの革靴って値段が高いから絶対買えとは言わへんですけど、やっぱりね、本当に足の馴染みはすごくいいです。それは慣れたらですよ、はいはい、最初からそんな簡単ではないです。だけどこの馴染んでしまえば足の形にフィットしてくれるので、すごく安心感があって履きやすい靴になります。でもそれはちゃんと歩き方をマスターしないとオーバーステックになるということです。なるほど、わかります、はい